「
朝日愛花はいビーボールオーランウギハムトラギギシュンカラメルのベビーボールセーヘンウギハムトラギギシュン涼しのサラベンよろしくお願いします皆さん盛り上がってますか次にね披露させていただく曲はYOASOBIさんのアイドル知ってる Do you know? Do you know 推しの子あ知ってるよ追ってくれてるすごい昨日のやつだこの子あれそうじゃないでも名前書いてくれてるから I love you 後であげようあるじゃん I love you なんで犬が見てきてくれてるじゃあね犬ワンワンさんがいる間に次の曲いっちゃいますかそれでは聴いてくださいYOASOBIさんでアイドル君の笑顔で集めるや小さな秘密に詰めるやさえ彼女の笑顔が元気で